よくもやったなケロ。こっち来るなケロ。人間はあっち行けケロ。助けた。騙されないケロ。そうやって油断させてまた俺を捕まえるつもりケロ。城主様、お城のケロ。確かにあの人間たちみたいな嫌な匂いはしないケロ。本当にお前が城主様ケロ。じゃあ本当に俺を助けてくれたケロ。城主様に尽くすのはモンスター娘の使命ケロ。お前たちを疑ったお詫びに俺が力になるからどーんと頼っていいケロ。俺は地獄の番犬ケルベロスケロ。頭が一つしかない、そこは気にしたらダメケロ。あ、俺には可愛い可愛い妹もいるケロ。妹のこともよろしくケロ。お守りするケロ。城主様は困ってた俺を助けてくれたケロ。しかも疑って警戒したのに許してくれたケロ。だから俺決めたケロ。恥ずかしいけど俺の初めてをもらってほしいケロ。どういう意味も何も城主様のために一肌脱いで俺の力をもっと貸すということケロ。それ以外に何だと思ったケロ。俺をつがいの相手として。それはまだ早いケロ。俺は城主様に俺の力をうまく使ってもらいたいんだケロ。そして困ってるモンスター娘を助けてやってほしいんだケロ。俺を助けてくれた時みたいに城主様ならきっとやってくれるって信じてるケロ。だから俺は一肌脱ぐって決心がついたケロ。だから城主様の手で俺の本当の力を引き出してほしいんだケロ。こんなの初めてケロ。この匂いは城主様ケロ。いらっしゃいだケロ。城主様は他のメスの匂いがたくさんついてるからすぐわかるケロ。匂いといっても嫌な匂いじゃないから安心するケロ。メスを引き寄せるいい男の匂いケロ。城主様と二人きりチャンスは逃さないケロ。城主様にくっついてると落ち着くケロ。これは城主様を一番近くでお守りするために必要なことケロ。冗談ケロ。ちょっとあからさますぎたケロ。城主様は俺にくっつかれるの嫌ケロ。噛みたいケロ。城主様の腕噛みたいケロ。でも今は我慢ケロ。城主様なでなでされたいケロ。いっぱい可愛がってほしいケロ。力がみなぎってくるケロ。城主様、来たなケロ。待ってたケロ。聞いてほしいことがあるケロ。城主様はオスとして俺をどう思うケロ。男として俺を女の子だと見てくれてるケロ。俺は城主様のことをオスじゃなくて男として好きだケロ。だから妹とかペットとか別のものとして見られるのは嫌ケロ。ちゃんと女の子として見てほしいと思ってるケロ。でも女の子として守られたいって気持ちにはならないケロ。やっぱり俺が守らなきゃって思ってるせいかもしれないケロ。だって俺が守ってやりたいのは城主様だけケロ。城主様には女として守られたいというよりそばにいたいって気持ちが強いケロ。
俺は城主様が好きだけど、これからもずっとずっと一緒にいたいけど。城主様が弱いオスって言ってるわけじゃないから安心してほしいけど。細かいこと気にしてると強いオスになれないけど。俺は城主様のそばにいるけど、他のメスに目移りするなとは言わないけど、城主様の周りには他の女がたくさんいるけど、俺はそういうことは寛容けど、俺が城主様のこと好きだってちゃんと分かってもらえればいいけど。ゆーん、俺も甘噛みさせてほしいけど。